よっしゃオナガズリはですね、非常にまあ端的に言うと難しい、はい、釣りづらい、まあ、だからこの釣りづらいだけに釣った時の喜びも大きいわけなんですけども、絶対数がオナガと口太と比べるとオナガの方が少ないわけですね。で特にこのデカ版のオナガになってくると非常に少ない。でその少ないターゲットをものにした時にやはり喜びもひとしおなんですけども、これもまたリスクが非常に高くて、オナガが釣れる場所っていうのは限られてるわけなんですけども、そこに上がることもまずなかなか上がれないし、でその条件もいるわけですね。天候とかそういうような条件もいる。で、そこに上がったとしても食いづらいというか、絶対数が少ないために、奪い合いして魚が餌を奪い合いして食うっていうんじゃなしに、ゆらりーっとこう食う時の方が多いわけですね。こういうふうな横泳ぎする時はどうしても釣りづらいで、食わせにくい。で食わしても、仮に食わしたとしても細い糸であれば取りづらい、口で切れたりエラで切れたり取りづらい、で食わしにくいし取りづらいし、非常に、当たる確率も少ないし、オナガ狙いの場合はリスクが高いわけですね。でもそのリスクが高い分釣った喜びっていうのはひとしおなんですね。四国西南部にはオナガ釣り場っていうのはたくさんあるんですね。まあ中泊とか、由良半島とか、それは鵜来島、沖ノ島と、大きいオナガが出る場所っていうのはまあ大体10カ所ぐらいあるんですけども、まあ、僕はあえてこの大三角、この中泊の大三角に来るっていうのはいろいろなまあ条件があるんですけども、まあ比較的来やすい、誰でもがこの上がりやすいっていうか来やすいっていうか、そういう比較的来やすいっていうんで、まあ大三角来てるわけですね。でそれとここの魅力っていうのは、海がそんなに荒れない、安全であるということも一つの条件ですね。で大きいオナガも出てくると。でシーズン初めにはまあ小型中型から、だんだん冬に深まっていくにつれて大きいオナガが出てくると。で、まあ、1年で、半年ぐらいこのオナガ釣りを楽しむことができるということで、比較的まあ、来やすいということで、まあ、オナガ大三角特に来ますね。まあ、シーズンの始めっていうか、まあ、10月最初ぐらいからこの大三角から始まるんですね、オナガ釣りが。で10月からここで、小型中型、だんだんと大型になっていくんですけども、それから大きい磯に回っていくわけですね。大きい磯はどうしても水温が高いですし、サメもよくおるんですね。でサメがおると、まあ、釣りにならないんで、サメが消える頃、まあ、12月なりだすと大きい磯がまた良くなるんですね。オナガっていうのはこの
特に縦糸っていうかまっすぐの糸を嫌うんですね。で横の糸は比較的この嫌わないわけです。だから仕掛けをまあ沖にポイントを作って沖にこう通ずるときに仕掛けを掘り込んだ瞬間にお腹が食うっていうのはよくあることなんですけれども、一旦道具が立ってしまうとあまり食わないで、そういうことで急ぎ輪っていうのは壁になってるところが糸をカバーしてくれる、隠してくれる、カモフラージュしてくれるから急ぎ輪を攻めてるわけですね。イメージとしては本来急ぎ輪ほどいいわけですね。急ぎ輪の壁に沿うほど本まあ10センチ以内ぐらいでずっと沿うほどいいんです。なかなか沿うもうまくいかないですね。特に今日なんかあのうねりがありますから、うねりがあるときはこの壁に沿わすっていうのは非常に難しい、人体を打って壁に沿わすぐらいしかできないんですけど、だからお長釣りの場合海は静かなほどいいです。静かなほど壁に沿わすことができる。で状況を言うならば、できることなら上はこうちょっと曇ってる、海の底まで見えにくい磯を壁を釣るわけですから、今日はですから人間の姿もよく見えますから、で潮は比較的こう緩く激しく動かないで緩く動いてくれると、いろいろな条件がこう必要となってくるわけですね。今回はまああの、お腹の竿は4アイテム出てるんですけども、ゲールバードとグランドブレーカー、それぞれに、5メーター30と5メーターがあるんですけども、今回はまあゲールバードを使います。まあこれはあのここ四国西南部の大三角、特にあのスレッカラシのグレで、太い糸ではなかなか釣れない、まあ、細い糸でないとなかなか当たってくれないということで、ゲールバードの 1.7 の53を使います。まあ、このここの基準がですね、まあ、大体ハリス 2.5 だったら食うかな食わんかな、これがもう境界線みたいなんで、2号だったら当たって、 2.5 だったら当たらん、3号だったらなかなか当たらないと、まあそういう際どいこのハリスの選択が、要求されますけども、そんな時に役立ってくれるのがこの 1.7 の53ゲールバードですね。穂先から3番ぐらいにかけて、お腹をかけた時にどうしても最初乗されたような形になるんですけども、それで、溜めてくれる。で竿を起こせば2号のパワーが発揮するということで、非常に頼りになるお腹の竿です。まあこれで今日はぜひ50センチオーバーを釣りたいですね。まあハリスは 2.5 号ということで、もう当然道糸も 2.5 号のリミテッドの糸です。浮きはファイアーブラッドのですね、キュア攻め00ですね。これが非常に小粒で、お腹を釣る魚が大きい割には浮きは小さいんですけども、まあ急ぎ輪を攻めるということで、あの小さい浮きが、非常に感度が良くて、重宝してます。目印とこの止めがハリスで止めがついてるんですけども、仕掛けがこういうふうにここで立つわけですね。立ったかどうかの確認のために目印をつけてるわけです。例えば目印がこういうところに全然離れた位置にあると仕掛けはまだ立ってないということですね。でずっと仕掛けが立ってここまで来ると、目印が浮きのそばに来ると仕掛けが立ってる、棚が取れてるということですね。で食えばこれ抜けますんで、抵抗がかからない。針はあの速攻のこれ7号ですね、朝一7号。案外お腹にしては小さい針を使うんですね。小さい針だと飲み込んでもこうスッと出てきて口元でかかる確率が高い、まあそれだけですね。急ぎ輪を釣る時のこのポイントとしては、まあ急ぎ輪にこう巻き餌をして、仕掛けを投入するわけですけども、その時に針から順次この海に落としていきます。でこの時に竿をこう立てるわけですね。竿を立てると、立てれば立てるほど壁に
沿いやすくなってくるわけです。竿を立てると浮きが壁に沿いやすくなる。逆に竿をこう寝さすとどうしてもこの沖へ出てしまう。で、あるいはこの浮きと穂先を縮めて、こういうふうな木を釣るためにこういうふうに、竿穂先を水面に近づけて壁にへばりつけるっていうことも可能なんですけども、この時にはかなりこの食うた瞬間っていうのをこの意識してなく、イメージしてなかったら、この状態で食うとうーんとこういうふうななるんですね。でその時のこのドラグをあるいは緩めとく、じーっとすぐにドラグが出て竿をグッと立てるような構えができてるということが、まあ条件になります。で僕の場合はほとんどこの竿を立ててやるんですけども、竿を立ててこの瞬間にギューンと来ても竿は立ってるわけですから、その瞬間のこう弾力が生かされるわけですね。ドラグが出るまでに弾力が生かされる。でどうしてもこの立てててもギューンとこう竿は乗され気味になるんですが、その時にまあドラグでずーっとカバーしてくれて竿を起こすことができる。まあそれからの対応ですね。魚が引いた時に逆転でもいいんですけども、こう逆転でもいいんですけども、逆転では魚のお腹のスピードに追いつけないっていうのがまあ現状ですね。で逆にこのフリーでベールを起こしてフリーで来た時にシュッとやる、この瞬間のパッとこの離す瞬間が離せれればいいんやけども、離さんとこうどうしてもこう人間ってこう持ってしまうんですね。パチッとこうその時に切れてしもたり、あるいはこのやってもフリーでやるもんやから走りすぎるんですね。だからドラグっていうのは非常に有効な手段ですね。竿を立てて、魚を貯めるんですけども、その時にリールを巻き取る時に急ぎは釣る場合ですから、速いスピードのリールっていうのはいらないんですね。でローギアが非常にいいんですね。これはなぜかというと、このローギアでやると竿が踊らない、ハイギアでやると竿がこうちょっとこうしゃくるんですね。でしゃくらすと魚がまた怒って突っ込んでしまう。ローギアであるとゆっくりこう巻くことができるんで、魚越し怒らさないで竿を起こすことができるわけですね。でローギアのリールとがアイマッチして非常に今回は出てますのでいいですね。
とりあえずのお長ね、今年初物のお長やから、さっきのはもっと多かったのにな、外れたやつは。ハリス 2.5 から2号に今落としたら、すぐに2回、朝から全然当たらんかったんが2回当たったのね。ミオンだよこれな。ちょっとサイズアップやなこれ、さっきよりは。口元きれいにかかっと、そうやね、47ぐらいかな。さっきのよりちょっとアップしましたね、だんだんと。お長はおるんですけども、薪を巻いてしばらく経ってからお長がこうチラチラゆっくりと出てくるんですね。ですからこの薪を巻いてしばらくのタイミングを見計らって道具を入れると。で、薪さと同時に道具を入れてしまうと、サシエサの方が先入ってしまうて、後からお長が出てきたら、お長の下にサシエサがあって食わないから、このタイミングを見計らって、お腹の動きを見計らって仕掛けを入れるという、これがまあ大事ですね。だいぶこの遅いですわ、この魚が出てくるんが。これが毎ターンとすぐに出てくるようになると、まあ活性が高いんやけども、巻いてからしばらく経たないと出てこない。だから薪を巻いてしばらくずーっと沈下していって、それからゆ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 ら出てくる、それから道具を入れるというふうなタイミングが大事ですね。釣ったすごい綺麗な。玉取って
とりあえず今からです。よいしょ37、8ぐらいでしょう。うん、よっしゃよっしゃできたできたできました。すごい、あーやれやれ。だから女が釣りはやめられんのや。どんなもんやん。ハリス落としても取れるもんや。ハリス何号ですか。ハリス2ですね。あの沖からこう持たせてきて、でだいぶこう沈んでじーっと張っとったんですけど、で向こうから引ったくていて、まあ最初気遣いなと思ったんやけどね、まあ取ってみんとわからんと思って丁寧に取れましたね。ハリス2やから気持ちいいな。ええ竿や。